踊る夏子です。久しぶりに動画を回してるんですけれども、はい。ですね、今日は何を話そうかなっていうのは、このコロナ禍を通じてね、なんかこう思い知ったことかな、なんですけど、まず近況から。9月は結構イベントが毎週ありまして、ライブもあったし、小学校のワークショップがあって、特別支援学校のワークショップがあって、あと足プロの練習会もあって、こう毎週1件ずつ何かしらあったんですけど、で私ね、初めての場で初めての人たちとこう1時間とかそれくらいの時間をご一緒することで、その時間だけで何かがこう育まれる感じ、人がその喜びとか感じたことを出してくれる、そういう交換する場を作るっていうのが本当にもうなんかその時間を愛してるんですけど、でそのためにこう準備をするのはどういうふうに準備をしてるかというと、ずっと頭の中で思い描いてるんですよ。多分寝てる時も考えてるっていうか思い描いてるので、夜中にふっと眠りが浅くなった時とかに、そうだあそこはああしたらいいなとか思うんですよ。でまたそのまま寝るんですけど、それくらいねいつも考えてるんですよ。でその考えてる時間っていうのが本当に幸せで、それが実際に皆さんと現地でお会いして一緒に何かをやるっていうのは本当に1時間とか1時間半とかそれくらいの時間なんですけれども、そのためのねこう思い描く準備の時間、なんかそれが全てのこうイメージの泉だなって思うんですけど、はい。でいつも現場ではまた思い描いてたのと違う反応がね現れたりして、その場その場でこう来たらじゃあこう返してみようみたいなことで場がね新しく私が思ってた以上になっていくのが本当にね楽しくてなんですけど、この2年ぐらいね、私はこう自分が鬱であるっていうことをもう公表してて、で鬱のせいで亡くなった現場っていうのはないんですよ。だけどそのコロナのせいで亡くなった現場っていうのはいくつかありまして、で私がそこで思い知ったことは、コロナのせいで今やらなくてもいいよってなった現場は、コロナが明けたからってもう一回やろうってならないんですね。なんか不要不急って言われる存在ってこういうことなんだってなんか思い知ったんですよ。でもそれにもかかわらず継続してきた現場はありますし、コロナにもかかわらずずっとやってこれたこともあるんですね。で同じことで、私が鬱であるから夏子さん鬱だから来れないに決まってるよって言われたことは一度もないんです。分かりませんよ、その知らないところで夏子さん鬱だから呼ぶのやめようってことがあるのかもしれないけど多分ないんです。それを私が公表したところで私ができるかどうか私が判断してるんですけど、ちゃんとお誘いがあってこういう日程でこうだったらできますって答えたら、それを信じて呼んでくださって、現場もちゃんと盛り上がってつまりですね、
本当に必要としてくれる方は勝手に判断しないでちゃんと尋ねてくれるし、呼んでくださるんですよ。まあコロナの時はもうこういう世相だから仕方がないという感じに思ってたんですけれども、全然そうじゃないんだなって思ったんですよ。その人がどうだからとか、やっぱりコミュニケーションの末にこの人に来てほしいからとか、この人にいてほしいからとか、本当に必要に思ってくださる場合にはちゃんと声がかかるだなと思って、だからね、まあそういうことですよと思ったんです。はい。私のいないところで私には無理だねって思う人にとっては、私は必要ないっていうことなんですよ。ということをね、なんか改めて身に染みて感じるんですね。その温かい現場があればあるほど、それへの感謝とともに、やっぱり必要とされる人でいたいなってなんか思いますね。めっちゃこの私の手の動きを猫が狙ってるんですけどはい、はい、これはねこのイベントで使ってきた板を今ね拭いてきれいにしていました。はい、まあそれでですねそんな喜びに満ちた9月だったんですけど、これがまた多分ねうつ病のせいなんですけど、ものすごく集中して現場を行っては1週間寝たきりになるみたいなことでしたでこの寝たきりになってる間も体はこうずっと寝たきりなんですけど、頭の中ではずっとイメージし続けてるんですね。でだけどなんかこう体が起きれなくてまあそんな風でした。その幸せな9月もね今日で終わりです。はい。でちょっとね10月には実は秘密のチャレンジがありまして、これ詳細は秘密なんですけど、秘密だ秘密だと言ってここで公表してますけど私なんとね歌の発表会に出るんですよ無謀ですね。はい。声が出づらいことに気づいてボイストレーニングを始めたのは多分今年の1月か2月だったかなだと思うんですけれども、なかなかね声が出るようになんなかったんですよ。でまだうつも明けきってなくぼんやりもしてましたし、うつ病って1歳にこう意欲がなくなってしまうんですよ。食べる意欲もなくで起き上がる意欲もないし、今日何しようと思う意欲もなく、でもその意欲がない割にそのボイストレーニングの時間をすごく楽しみに、その時間だけ動くみたいな感じでね過ごしてきて、でそのうちお絵描きにもね行ったりとかできるようになっていったんですけど、結局うつ病だろうが何病だろうがその状態で生きてるわけです。でその生きてる毎日を少しでも自分が楽しい方向に向かわせるっていうことをうつ病でさえ無意識にできるんだなと思って、うつ病になったからこそ何が自分に元気を与えるかっていうところにたどり着けたのかもしれないなって思っています。はい。で9月は結構イベントやっては1週間寝て、イベントやって1週間寝てっていう4週間を過ごして、今結構元気です。体はね案外疲れが
あるんですけども、急にこうやる気が出てきてて、まあそれでこれからね何がしたいかなと思うと、やっぱりねまだまだチャレンジしたいなってことを思います。はい、そうですね。で多分ずっと同じことをやってるんだろうなって思うんです。他人から見たらあの人ずっと同じことやってるなって見えるんでしょうけれども、自分の中では行ったり来たりしながら前に試したことをもう一回やってみたり、これまでやってきたものを壊してみたり試しているんだろうなって諦めのような気持ちで思っています。はい、なんか何の、配信というか何のこの趣旨だったか分かんなくなりましたけれども、とにかくいろいろ思い知ったことですね。でなんかやっぱりどうやって自分が楽しく生きていくのかっていうことをしっかり考えた方がいいなと思ってて、私はそうやって人とコミュニケーションをとるダンス、タップダンスとかそういう、表現で人とコミュニケーションをとる時間っていうのが一番元気になれる時間だし、それをイメージし続けて一期一会の場をいい感じでいろんな人が踊り回る空間にして終えるっていうのがすごく好きですし、そういう体験をした人がねまたどっかでつながっていくといいななんて思っています。はい、というわけでねいろんなとこに遊びにも行ってますし、何ですかね、必要な人は声かけてくださいそれだけです。必要な人は私に声をかけてください。偉そうですね。なんか必要な人はとか言って何がどう必要とされるかもわからないですけれども、お気軽に声をかけてください。はい、ということでした。で、今ね動画ではちょっとまだ下手くそな歌とこのタップ一体どうしたのっていうタップの、映像が出たりしてますけれども、ちょっと既存のやり方を壊してみたり、いろいろ試行錯誤しながら発信してまいりますので、よかったら是非お付き合いください。はい、ということでもうね秋も深まってきて、柿、栗、ぶどう、そんな季節に、なってますね。素敵な秋をお過ごしください。それではまたね。